こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はポーライライを取り上げたいと思います。このメレはハワイアンディクショナリーですとか、この辺りのハワイ文化に関する研究書を残しているメアリー・カビナプクイさんが歌詞を書いているメレなんですけれども、まずタイトルのポーライライは、ポーは夜、ライライは穏やかなっていう意味ですけれども、カビナさんが月明かりの綺麗な夜に、こんな時にお散歩に出かけたら楽しいだろうな、気持ちいいだろうなっていうことを想像しながら書いた、そんなメレのようです。早速1番の歌詞を見てみたいと思います。まず私の訳をご紹介したいと思います。さあ、私たち2人でお散歩しましょう。穏やかに輝く月明かりの中を、そしてうっとり眺めるの。見上げると星もいっぱい瞬いてるわ。こんな風に訳してみたんですけれども、ハワイ語を見てみますと、カーワイカホロホロ、カホロホロっていうのがお散歩で、カーワが私たち2人、私と語りかけている相手を含むので、ここのところで誘いかけの意味合いになるんですね。お散歩に行きましょうよと。イカポーマヒナライライ、マヒナは月で、月明かりが穏やかな夜、ポーマヒナライライ、こんな素敵な時間に行きましょうよ、お散歩にと。キロオナネヤ、キロはこう眺めるっていう意味合いで、オナネヤ、うっとりと眺めるためにと動詞についているこの絵は、何々するためにという意味合いを表しているんですけれども、何を見ようと言っているのか。イナホークオナーラに、ラには点で、ホークが星で、ナーと複数の定冠詞がついているので、たくさんの星が瞬いている、そんな夜に出かけましょうよと誘いかけているんですね。2番の歌詞を続いて見てみたいと思います。まず私の訳をご紹介してみますと、素敵な香りがどこからともなくやってくる。ジャスミンの香りかしら。気持ちのいい風に運ばれてきたのね。こんな風に訳してみたんですけれども、ハワイ語を見てみますと、コーマイアナケアラ、コーマイアナ、マイはこちらにという意味合いで、コーが満ちる、何かが、例えば空間がここではケアラ、香りで満たされるという、そういう意味合いで使われているんですけれども、そしてケアラ、何の香りなのかが後ろに説明されています。オカプはオカピーかけ、おと2つ続いてますけれども、どちらも何々のと訳すと意味が取りやすいです。カプアはお花、カピーかけはピカケ、ピカケの花の香り、ここまで続いてるんですね。ピカケの花の香りがコーマヤナ、こちらにやってくる。そしてさらにピカケの花の香りの説明が続いています。ハリハリイヤマイ、ハリハリイヤっていうのは運ばれてくると、ハリハリが運ぶで、それに大きなイヤがついて受け身の意味になっています。運ばれてくると、こちらにっていうこの前があるので、どこからともなくこちらにやってくるっていう感じですね。そしてイカマカニコロのへ、この「い」はその運ばれてくる、香りが運ばれてくる原因が表現されています。コロナへ、ジェントル、優しい、マカニ、風によって、風が原因で運ばれてくるピカケの花の香りが、そんな風に香りが満ちている空間のことが描写されているんですけれども、この2番で気をつけたいのは、この2つの「お」はどちらも同じ意味合いで何々のと訳していい、同じ役割を持っている「お」なんですけれども、この
2つのいの方はそれぞれ役割が違うんですね。どのように見分けるかというと、こちらいかまかにの方は定冠詞が使われていて、いの後ろに名詞が来ています。一方、いはりはりいやまいの方はいの後ろにはりはりいやと動詞が直接これ続いているので、こちらのいかまかに定冠詞が来る方とは役割が違うんですね。名詞が来るか動詞が続くかでいの役割は違ってきます。そしてこちらのいの方は運ばれてきた運ばれてきたというフレーズで、このけあら香りを説明してるんですね。そのあたりの違いは、後ろにいの後ろに動詞が来るか定冠詞が来るかである程度見分けがつくんですけれども、もう少し言うと、このいはうわという動詞につく言葉が文中でいに変わっているっていう、そういうものなんですね。この辺りのことはちょっと込み入ってくるのでミニ講座では控えたいなと思うんですけれども、ズーム講座ではこの辺りも詳しく解説しております。近々文法にフォーカスした講座も始める予定です。よかったらそちらも受けていただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。